上ニューヨークでした。はい、さて森本さん、スイス大使館に今日取材に行ったんですって。はい、大使館の中でビジネスにつながるイベントがあるということで取材に行ってまいりました。デビンワールドの一部にしか過ぎませんので、ここはスイス大使館の室です。今日はスイス人デザイナーによる新キャラクターの発表会が行われているんですが、ここに集まっている方々、大手広告代理店ですとか商社のそうそうたるメンバーが集まっています。スイスのモーターショーなどでデザインを手掛けるテビン氏が描くのは、建築やグラフィックの要素を取り入れたキャラクター。スイス大使館の公認を受け、日本のベンチャー企業がライセンスなどの事業展開をします。アートとキャラクターの間のマーケットを狙ってますけれども、そこの中でまあブランドを立ち上げていくと。 Yes, we are an important economic partner of Japan, an important investor, and we also have quite an important number of Swiss artists performing in Japan. Each year we have more than 100 artistic events, and we would like this even to be more developed.アートからの、 ブランドっていうアパレルっていう部分がですね、あんまり世の中にはないと思うんで、まあ、そういった部分でもですね、世の中で ブランド、一つのブランドとしてですね、やっていく部分での面白さっていうのはあるんじゃないのかなと。絵本ですとか、その教育といった方面からも一緒にコラボレーションできるので、あれはいわゆるキャラクターと違っていて面白いかなと思います。当たれば大きいキャラクタービジネス、スイス大使館側の期待は膨らみます。この番組は京セラ、日本経済新聞社、野村証券とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。今年はスイスだったんですけれども、毎年いろんな国にスポットを当てて、その国のキャラクターを出して、結果最終的にはディズニーランドのようなテーマパークを作りたいと。